ニヒロは2回戦から登場。ブルガリアのゲオルギー・ハーゾフ初段と対戦した。パンチ力があります。相手選手、鈴木選手のパンチをブロックしないといけないですね。正面から突きを突きで持っていってますね、はい、試合としてはワンサイドになりました。続いて第2試合、日本のエース格鈴木邦博2段と5回戦を一本勝ちして乗っているアルコ・コージ初段の戦い。2003年10月、第8回オープントーナメント全世界空手道選手権大会、世界63鈴木邦博、身体能力が年々増す鈴木は現在日本選手団の中で最も安定した強さを誇っている。第34回全日本を制し、三平慶次以来の全日本3連覇という偉業を果たした鈴木の目標は世界の頂点に立つことだ。相手はチェコ代表ジャン・ジェルネク。
つで勝負を決め3回戦へと駒を進める。3回戦最後は鈴木とロシアの強豪ローマンネステリンクが登場。この試合も延長までもつれ、
らかになり、そして畑4本が鈴木に上がり、第8回世界チャンピオン鈴木邦洋。